はい、オープニング撮ってました。うん、開けてるよね。はい、皆さんこんばんは。バニラエレットです。どうも、バニラ。はい、今日は、モンスターハンターワイルズやります。よろしくお願いします。タンカバタです。よいしょ。はい、ガーヘッドさん、こんばんは。今日のバウンティーは、あ、まだレダーノが残ってんの。と、はい、どうぞ、入りください。いいよ。パーティアか。腕の見せ所よ。スイミング。間違いないわ。古代の技じゃな。やってみよう。おお、パーティアか。腕の見せ所よ。任せるがよい。不足などあろうものか。よし。と、
あ、ガーヘッドさん2ね。あれこう。で、ダウは星9だっけ？9か。よいしょ。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。よし、じゃあ準備運動も兼ねてあと4体やるか。おい、どうもよろしくお願いします。困難な任務ですが、苦労に見合う成果も期待できますね。しまった。はい、最高なんで出せない。よいしょ。状況把握しました。今の渡り判定じゃないんかい。うわ、そう危な。見てくれよな、狩猟部へ。あ、やば。格別3体以来の方を見てた。あ、やば。距離だけ取って。状況に対応します。さあ、よいしょ。ダウンを確認。今ですよ。あっと、納刀が間に合わない。よいしょ。
とそういうのは今のはボーナスです。回復完了です。おっと間に合わなかった。出た。ナウああ、やば。切れ味。よいしょ。わお。でなぶちめーってすぐちょっと調子でなでエアコンでってちょっとドライにしよう。罠に来そうだ。強める曲演奏完了。ダウンの確認今ですよ。早かったな今の。いけます。このまま成功。
疲れ様。クエストはあるかな。のり、あと、ニュース艦隊か。クエストの受注承認しました。よし、行くぞー。一緒に頑張ろう。今度はどんなモンスターかな。おい、昼も思いっきりお昼寝してたからもう。気持ちよかった、風が気持ちよくて。いいと。どうしようもできません。狩猟部へ。今のたまたま運がいいだけだ。うわあ、浮いてる時は考えた。豆腐のあ、やっと涼しくなってきた。よし、来い。コン
効果を確認。よいしょ。絶好調。ああ、嘘です。手が早いもんな。よし。今ですよ。あー、ダフの芝居で地味に切れ味が倍減るからやだな。よっ。ちょうどね。これしてもらったらかっこよかったんだけどな。あ、そっち来なし。でもこっち来んのかよ。問題ありませんか？これなら投げ払う。こっちの方が近いか。ああ、見切りが間に合わなかった。場所移動も考えて。よいしょ。ね。よっ。
角の用意です。罠を設置。です。こいこい。油断せずに参りましょう。全身全霊。はい、お疲れ様。Mazalike? Sıfır cimzenahe. あと何体だ。あと2。じゃあね。次の美味しさ配布までしばらく待っててね。はい。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。よし。どんどん行きましょう。それではよろしくね。行きましょうか。ちょっとね、ライトボウガンとヘビーボウガンのちょっといろいろ研究を重ね、ちょっといろいろ違うのを作ってみた。今までほんと何も調べてなかったからさ、通常弾連射しかできないやつ使ってたけど、今とりあえず関東弾とかがいろんなのやれるようにはしてキウもちょっといじってきた。
ねよな狩猟部へ。わじゃ。全力でいきましょう。ナイス。ほいと。で、流れに乗りましょう。あ、パネルトン、こんばんは。アリスさん、初見担当の、ボスか。今、ごめんね、クエに集中しててさ。あれ、なんか、何言ってんの自分でわからなかった。どうも、はじめまして、バニラエレクトです。よろしくお願いします。移動しましたね。どうされた。いや、ちょうどエイム、狙い定めながら、ちょっと見てたからさ。もうなんか、集中してなかったね。もう申し訳ないです。はい、アリスさんどうぞ。X 見ましたよ。眺め最高で。手落ちて。絶対ああいうアングルの好きな人いるだろうなと思っちゃう。あ、ジョケンさん来てくれてありがとうございます。タザナミさんでいいのかな。ほ
ちょっと危ない。苦手なんだって。さすが起動して。わっと。どうかこらえて。あ、おすすめからわざわざありがとうございます。すごいな、おすすめのスターニャ。弱っていますね。位置にしました。はい、復活でした。あと1体。あと1体でラスト。レダウはって意味です。はい。ちょうど今、配信版っていうのをやってます。参加される方はどうぞどうぞ、入ってくださいませ。準備もろもろ、どうぞお忘れなく。よし、じゃあお願いします。一緒に頑張ろうね。アイテムが支給されました。はい、高波さんもどうぞお入りください。うわっ、そう。タイミングは合わないな。嘘。あれだ。はい、お願いします。
あ、声の荒ぶってまたバイクが。うわおたる
時保管ポーチのご確認を。うん。鬼武者買う前に、このマイクを買い替えないとダメだね。カレンさんが来たから、ちょっとガーネットさん一声お休みしてもらっても大丈夫？うん。ごめんね。はい。じゃあなんか、何行こうか。なんかリクエストありますか？いつでもどうぞ。ああ。今ので依頼達成。朝飯前だね。くれたら何でも。はーい。ひよっこなので何でもついていきます。またまたということをおっしゃる方によってベテランなんですよ。どんなんいきますか？初心者です。テストの受注承認しました。みんな絶対嘘だよ。みんな絶対嘘だ。人生の初心者です。ああ、うまいこと言う。私もで。なんかうまいこと言う感じに流れがいってその。
なった後に最初の表示出たのをやればいいかなって、そこまで重く考えてないかな。シーンわかる、忘れとか賛成かなって、少しわかるべかじゃダメだ。ね、初心を忘れたらダメですよね。よいしょ。はい、じゃあよろしくお願いします。よろしくね。頑張ろう。よろしくね。妖霊。あ、レスちゃん、ここやんけ。間違えた。リスト。バウ。あ、早かった。ありがとね。あ、リオです。翼がかかっちゃったか。リオいった。
こういったホバリング時間がねほんと長いよね。こういうさ坂のところだとさ見てないんだ、ホバリングされると。いえ追いかけるか。モンスターの落とし物をお忘れなく。ここよりによって暗いところに行かんでもねえねえ。よっうわうあの辺外から撃たれると対応が遅くなる。エグドラのエグドラどこだいた。ここあ、すいませんね、喧嘩してるとこ失礼しまーす。そんたちがなんでニトロだけロックしてんの私。ちょっと待って。拘束された。やエグドラさんねロックしたはずなんだけどな。なんでニトロだけだったんだろう今。ねえ、まさかのまさかだよ。すいません、私はさ、あれこっちじゃない。あれ皆さん、みんなどこみんなどこ。あ、こっち。こっちでいいんだよね。あれみんな、あれこっちだよね。でも一人集合場所間違えたら不安になってる状態になってんだけど。みんなアジャラカン行ってる？
あ、なるほどね。じゃあタッチでやるか。あ、高波さんチップ助かる。そのうねうねみいややりづらくて。終わった。注意をこっちに使わせるか。うん、死にそうですね。メガネ食い死にそうですね。はい、はいよいしょ。あたたた乗るのはいいけど、うわありがとう。うわ入っちゃったか。
ない見えない見えない。よいしょ。ふう。あー熱い。でペンのもせむないもん。あ、早かったーっとしまった。助かったよ。これならあ、危ねえ。ギリギリを攻める女ですね。よいしょ。武器の切れ味が悪くなっていますよ。やあ、ここ。うん。アリスさんとカレンさんのおかげでアジャラ感は終わった。あーくそ。このうねうねはほんと読みづらい動きが。うわー、これ避けらんない。さすがに。うわー、起き上がりだもんこれきっと。
よし。やシーグーといい、こいつといいさ、移動なのか攻撃なのか分かりづらくてさ、胸うね系はほんとやだ。爆弾設置。爆弾置いたよ。あ、ドンペリあります？爆弾置いたよ。あ、入りました。寝起きドッキリ。あった。はい、お疲れ様でした。アジャさん、ナイストゥーね、助かりました。よいしょ。じゃあ次はアリスさんお休みでガーヘッドさん戻ってください。あ、コレンさん休憩。じゃあコレンさんのけてアリスさんを直行でお願いします。今しか行けないクエストがあるね。じゃあガーネットさん好きなあれ行くんだ。これでは張り切ってお願いしますね。はい、了解でーす。バガーミさん好きラストね。はーい。あ、来週のあれ決めてないよ、まだ。配信予定。金曜日はタプラン入れて、あと、モンハンと、FF。
どうしようかな。 5M 入れようかな。でもまだベータテストなんだよな。あ、どうぞ、アリスさん入っちゃって結構ですよ。あ、めっちゃ至近距離で睨みつけられたんだけど。はい、じゃあお願いしまーす。一緒に頑張る点が予想されますが、きっとあなたならここやーやーやーよっ。ありがとね。あと危ない。近いって。よいしょ。
と食らった。助かったよ。ありがとね。ありがとね。せや。よっ。助かったよ。助かったよ。ありがとね。取り入れね。助かったよ。ありがとね。助かったよ。ありがとね。よいしょ。当たったんかい。よいしょ。どんまいどんまいです。ちょっとアイテム補充。やあ。いってらっしゃい。できます。ここ。やあ。ここ。ここ。やあ。よっ。よし。あー、痛い。ありがとね。ありがとう。
でもう一発撃たなきゃよかった。こっち来んの助かったよ。ありがとね。ここえぐい。ここえぐい。ごめん。ほんとごめん。正しい目の前で休んでたら、全然で気づいた。助かったよ。ご無事で何よりです。それにご安心ください。まだ機会はありますから。ここ。どこも岩を残ってないじゃんと思ったら目の前で岩陰にみんないたよ。いじめないでください。いじめないでください。ねねもしますよ。
リロードチェアレントしんどい。ありがとう。あとちょっと頑張ろう。ナイス。お疲れ様でした。よいしょ。ナイスナイス。はい、こちらこそ、田ざなみさんありがとうございました。また、時間があったら、遊び行ってください。待ってまーす。いたいたいた。終わったねー。お疲れ様でした。手を振った。はーい、またねー、田ざなみさん。お疲れ様ー。この絵、お前もずーっと手を振ったまま走ってるから、これはバブなのかなんだかわかんないんだよね。バグ？ごめん、今ハットを犯したたん？バグ？バグ？バグ？
はい、おやすみなさい。あよいしょ。だいたい今の時の大ベドなんですけど、いきます？じゃあ行きましょうか。準備もろもろどうぞお忘れなく。大ベドならなんで、あ、本当に。あ、トリンさんお帰り。ほんと前からね、親父まで遊んでるから、親父玉の数はすごいな、他の比べて。倒したモンスターの口の中に親父玉バンバンやってて遊んでたからな。では、よろしくお願いします。よろしくね。よろしくね。一緒に頑張ろうね。よいしょ。
そうそう。このストレッチはちょっとコメント欄見てると危ないんです。ガンチ行くよー。嘘。うわ、飛んだ。やだ。お、早かった。早かったー、今やらかした。罠を置いたよ。周囲を引いてみるね。
ラン。あ、なに。待って、謝るな、謝るな。待って。ありがとね。セクレートポーチに追加の支給品がありますよ。バニラ絶対殺すマンになってたって言ったなよ、もう。留守番しようかな。勝ち賞でやってやる。ここ。あ、くそ、間に合わない。またバニラ絶対殺すわなってんの。嘘。どうした。わお。やばいです。あ、こんな。
なんと飛ばしてもらってよし。注意を引いてみるね。よいしょ。あ、くそ、間に合わなかった。あの遅刻でしたらどうしようもなんないや。あ、嘘。あ、もう遠回りにならない。手番にならなかった今。珍しいな、ウォーベルでこんな死ぬなんて。眠い時以来だと。はい、一回出た。マイトゥー。うん。で、じゃあ衣装もうとと。
はい、アリスさんもありがとうございました。お疲れ様でした。また時間あったら遊びましょう。さてさて、ではいつものメンバーになりました。何やろうかな。なんか面白いクエストないかな。デブマジでも行く？なーに。もうなんか舌が回んなくなってきた。これじゃないの？こっちじゃないよ。こっちサポハンいない方だから。いる方はいい。今しか行けないクエストがあるね。では張り切ってお願いしますね。できゅーん。でも歌姫はどっから現れるんだろうと思って裏側をつい見に行ってしまった。ライブのあれみたいに下から上がってくんのかな。ギルドの
とですか？あ、このままじゃ収束波竜砲を落とすのは難しい。ゴグマジオスの南下を目指して攻撃を続けるのよ。支援です。受け取ってください。ダメです。一旦体勢を。状況は良好です。小型波竜砲が露出したわ。使えそうなら使って。うまく南下させられたわね。あっと微妙にして止まるんだよな。みんな頑張って。狙撃完了。ちょっとこの攻撃は私が受ける。さあ存分に。助かったよ。ありがとう。総員警戒。巻き込まれるな。マグナが上がってきているわ。気をつけろ。今なら背中が狙えるわ。奴の姿勢を崩しましょう。翼脚を狙って。いい流れですよ。いたボーン。助かるんですよ。ゴグマジオスの背を狙え。出ました。守りを強める収束波竜砲が落ちた。これを収束波竜砲につなげろ。
完了。チャージなら私がやるよ。無茶はしてくれるなよ。知らなくやりがいはない。流れに乗りましょう。チャージは最大だ。ボグマジオスが飛行を。セクレトで足場を伝って追え。おっと、潮時ですかね。撤退だ。落ち着いていこやあ。最終形態。あらん限りの技を振るえ。しましたね。小型波竜刀を使います。おい。奴の力を抑えるなら竜属性が有効よ。気にしないで。大丈夫だよ。ここ支給品の追加です。セクレトポーチからどうぞ。ここ。やあ。力を抑え込めていないわ。攻撃を続けて。攻めの人はこのことね。
ことはない。あっとスタミナなかった。助かったんだよ。ありがとね。ダメ、避けて。攻め時とはこのことね。驚かせるこの響き玉。あータイミング悪かったな今。小型波竜刀を使います。デスパチった後ダウンさせればよかったね。申し訳ない。フレフレ愛してるよ。頑張って。あれ違い。力を抑え込んでいるわ。いい調子よ。助かった。ありがとね。ありがとね。助かったよ。助かった。ありがとね。おい小型波竜刀で。ちょっと待って、動けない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 。危ない。攻め時は今。十分に力を抑え込めているからね。仕掛けてくるわ。ここだ。私の後ろに。驚かせるこの響き玉。倒れたわ。狙い目よ。あ間に合ったかな。取れた。あ
来れた来れたよかった。先輩お疲れ様。ナディア君相変わらずだな。はい、カレンさんもお疲れ様。ゆっくり寝てね。お、ナイスパー、いつもありがとう。だってよいしょ。で、あと一時計ぐらいかな。0時半で今日終わりにするから、一ペやって、ちょっとおしゃべりして終わりしとくか。どうも。大ベトやればちょうどいいでしょ。クエストの受注承認しました。よし。じゃあ、今日ラスト、よろしくお願いします。一緒に頑張ろうね。やあ
ね。僕も準備するね。ここ。と似てるよ。間に合わない。何これ。よここまで来るんだっけ、ウドワロンって。私が連れてきたかな。そう。回復です。演奏の効果を確認。これ30分はい。ゲージ貯めていいんだけど、なかなか追跡を開
注意を引いてみるね。助かった。ありがとね。回復完了です。おっと。来ますね。避けましょう。危ない危ない。うわマーティ。持ちこたえて。よっと。絶対この西川さんの相撲だよ。終わった。休みせずか。力の限り
ちょっと補充。種類を聞いてみるね。やあここそうデージ継続ってゲージ貯めるできないからね。スリンガーの弾に使えそうです。回避できます。あなたなら。釣り具合しないで。うわおにゃやあ普通なんですけど、テイスト、スタートっても画面からめっちゃちらついてる。集中できない。回復です。演奏の効果を確認。まずい。大切。速かった。見えない見えない。よいしょ。追いましょう。注意
よいしょ。よし。うわ、避けらんないって。よいしょ。よいしょ。ここ。やあ。うわ。ありがとね。
入れてるんだけどな、入力。武器の切れ味にご注意を。このまま追いましょう。うわーい。ね、さ、当たるのそんな距離で。まだ動けます。しまった。うわ、これは無理、硬直してて。助かったよ。弱ってきますね。はい、お疲れ様ー。よし、じゃあ今日これどうしましょう。私は明日、仕事やってみればら、このペナルティっていうパーティーで寝ようかな。
はい、いつもご配置さん遅くまでありがとう。はい、じゃあチャンネル登録、高評価と X のフォローよろしくお願いします。よいしょ。じゃあ、明日は何しようかな。決めときまーす。決めときまーす。じゃあまた明日お会いしましょう。お疲れ様でした。エンディング。おやすみ。朝の駅で少しだけ急ぐ前髪を直して大丈夫って言う昨日のため息ポケットにしまって新しい靴で一歩踏み出すねえ今日はうまくいく気がする小さな願いが胸で弾けるもう迷わないもう下を向かない笑顔のままで飛び越えたいときめき連れてく私ちゃん